お母さんと一緒の放送が始まったのは1959年10月5日。長い歴史の中でたくさんのことがありましたね。今回は子供に話したくなるような知ってびっくりなお母さんと一緒の豆知識を3選ご紹介します。パート2。目次、オリジナル曲の秘密、ガラピコアニメーションの秘密、史上最大の放送事故は絵描き歌。1959年から続いてきたお母さんと一緒、スタイルは変わってきたものの、初期の頃から月の歌が存在し、約束範囲などのように1ヶ月を通じて歌われる曲が作られてきました。小さい頃からおなじみのあの曲やこの曲、実はお母さんと一緒のオリジナル曲なのです。その中にはまさかお母さんと一緒の月の歌だったとはというほど有名な曲の数々も。その一部をご紹介します。雨降りクマの子、アイアイ、1年生になったら、シマウマぐるぐる、ジャングルポッケ、パンダ、ウサギ、コアラ、どんな色が好き？いかがですか？小さい頃から当たり前のように歌ってきたあの曲も、実はお母さんと一緒のオリジナル曲だったのですね。どれだけ長い年月、お母さんと一緒という番組が子供たちとママを楽しませてきたのかを感じさせられますね。あれ？印税も NHK に入るのでしょうか？現在お母さんと一緒の着ぐるみ人形劇として放送されているシリーズ、ガラピコプーのオープニングで流れているとても可愛いアニメーション。大まかながらガラピコプーのストーリーがわかるものとなっており、わずかな時間で衝撃的な感動を与えてくれました。この可愛いアニメーション、どこかで見覚えがあるなと思っていたら、最近各所で活躍中のアニメーション作家の方の作品でした。ガラピコプーのアニメーションを制作したのはアニメーション作家、久野陽子さんです。多摩美術大学グラフィックデザイン学科を卒業。最近ではなんとあの国民的人気キャラクター、クレヨンしんちゃんのアニメ制作にも参加しています。今年の劇場版映画クレヨンしんちゃん襲来宇宙人シリリにて、ゲストキャラクターである宇宙人のシリリや宇宙船のデザインを務めたことを久野陽子さんが自身のツイッターのツイートにて明かしています。なんとシリリを作ったのは久野陽子さんだったのです。しかも映画の本編でもワンシーンアニメーションに参加していることも伝えられています。具体的にどのシーンかは明言されてはいませんが、確かに襲来宇宙人シリリでは明らかにテイストが異なるアニメーションパートが用意されていました。映画を見た人でこれらの久野陽子さんの作品を見た人なら、おそらくここだとわかるのではないでしょうか。ご注意ください。この後ご紹介する内容はお姉さんの絵をけなす意図は全くなく、私が大好きでリスペクトするお姉さんのチャームポイントを愛情を持って紹介する内容となります。ことの発端は2006年4月30日、歌のお姉さんを務めるハイダ翔子お姉さん、お母さんと一緒コーナーの一つ、ヤギさん郵便、当日は同番組のマスコットキャラクタースプーを絵描き歌で描くという内容でした。絵描き歌を歌いながら絵を描いていくお姉さんとお兄さん、ここまでならば微笑ましい場面です。テレビの前の子供たちもニコニコしていたでしょう。そう、ここまでは。しかし何かに気がついたのか、
カメラは途中からお兄さんの方だけをほぼ一方的に捉え出しています。問題は描き終わった時でした。しょうこお姉さんの描いたスプーンは愛らしいスプーンとはかけ離れたイケメイた生命体。あまりの出来に今井雄三お兄さんは失笑。一緒に出ていたヤギ人形もポカーンとしか言いようがないリアクションを示す始末でした。しかし一部の親御さんたちはお姉さんの絵に激怒して、あのハイダという女はふざけて描いているのか、ちゃんと真面目に描くように現場できちんと指導してと制作側にクレームを入れたようです。その絵がこちら。卒業後にタレントになったハイダしょうこお姉さん。今ではこのような絵もハイダしょうこお姉さんなら可愛くて許せてしまいますね。私も大好きです。今ではバラエティ番組、CM、LINE スタンプなど各方面で腕を振るっています。ちなみに時を経て2017年5月11日に NHK の情報番組朝一にゲストで生出演した際、画伯の名を知らしめるきっかけとなったスプーンの絵を11年ぶりに公共の場で披露してくれました。それでは画伯の絵を見ていきましょう。こちらが11年ぶりに描いたスプーンの絵です。まずはミッキー、続いてスヌーピー、最後はドラえもん。子供に話したくなるような知ってびっくりなお母さんと一緒の豆知識パート1もあります。右上のアイボタンよりご覧ください。最後までご覧いただきありがとうございました。これからもパパやママに役立つ情報をたくさん投稿していきますので、ぜひチャンネル登録お願いします。